スタートしました。ほぼ揃ったスタート、ダノンスコーピオン好スタートを切りました。すぐに控えます。内から押して7番のアルサトはやはり上がっていきます。後ろをちらっと見ました。内から3番のノルカソルカ、外からは8番の青いクレアトールも上がっていきました。その後ろは外を通ったラウダシオン、そしてダノンスコーピオンが行って、間に6番のダイワキャグニーです。その直後11番リレーションシップ、あと外からソウルラッシュ、内4番のルフトシュトローム、徐々に押し上げていきます。さらに10番セリホス、これは足を溜めました。1番のエアロロノアその後方、内をついて2番タイムトゥーヘブン、外からは15番ピースオブエイトが追走、そして後方からは9番レインボーフラッグと5番のピースワンパラディという体制。前半 600m は34秒3で通過。先頭からしんがりまでが12、3馬身という圏内でしょうか。3、4コーナー中間点にかかりました。先頭今度は8番の青いクレアトール、2番手7番のアルサトは控えました。3番手は3番のノルカソルカ、ダイワキャグニーがその外、そして14番のダノンスコーピオン足を止めている、その後方に13番ソウルラッシュ迫ってきました。4コーナーカーブ直線コースに見ています。そして黄色い帽子のセリホスはその直後、人気馬は外に持ち出して、さあここからどう伸びてくるか。残り400を通過、青い帽子2頭、青いクレアトール、アルサトはこの2頭粘っているところ、外からは緑の帽子ラウダシオンが突っ込んできた。その外オレンジの帽子が2頭、一気に外からソウルラッシュ、ダノンスコーピオン連れて上がってきた。さらに10番のセリホス、前はこの実力馬3頭の争いか。さあ一気に外から10番のセリホスが伸びてきた。うち2頭も粘っている、どうだ、わずかにセリホスが出てゴール。前3頭の競り合いは素晴らしいものがありましたが、最後の伸び足は10番のセリホス、うちの2頭オレンジの帽子のソウルラッシュ、ダノンスコーピオンを抑え込みました。10番のセリホス1分32秒0、見事な勝利を収めました。セリホス快勝です。